認めるよ、真人。俺はお前だ。俺はお前を否定したかった。お前の言ったことなんて知らねえよって。今は違う。ただお前を殺す。また新しい呪いとして生まれたら、そいつも殺す。名前を変えても、姿を変えても、何度でも殺す。もう意味も理由もいらない。この行いに意味が生まれるのは、俺が死んで何百年も経った後なのかもしれない。きっと俺は大きな何かの歯車の一つに過ぎないんだと思う。錆びつくまで呪いを殺し続ける。それが